安心に孤独に生きてく散るだけ。そんなの無理だと分かってるのに、今日も人は人を傷つけている。誰かを支えられ、社会の歯車になって生きてゆくことの方が素晴らしいと思う。わからない僕がわかったこと、いつかどこかで君とまた会えたらとか、また君の声を聞けたらとか、あの日の答えを伝えられるとか、甘い期待は許されるはずない、つまらぬ影の目や騒げ、歌え踊れ愛しき世の悲しんでよ、死ぬわけは笑えたらいい、吹いてわめけ泣いて叫べ、所詮不完全な人だもの、限られた時間の中、何にもしまわれ、このまま眠りたい。深く深く